コリンのお父さん何かを用意してたって言ったけど、何だ？お、この宝箱は何や？木刀？しっかり手入れされて戻ってきた。B ボタンを押すだけ。剣か。さすがに部屋の中で溢れないか。あ、木刀か。はあ、あはは。まあ、別にいいか。普通の剣じゃないのか。木刀で切れるものってあんの？その木刀がどれだけ尖ってるかによるけどさ。木刀ですか。こんな感じか。オッケー、ジャンプ切りか。ほい。ジャンプ。基本操作はだいたい今までのゼルダシリーズと似たような感じか。てか 3D ゼルダシリーズだね。木刀じゃない。ほんとだ。ちょっと見せてくれよ。最近イタズラザルが出るからさ、おいらやっつけてやるんだ。剣の使い方教えてくれよ。まあ俺もし、まあこれはプレイヤーにも教えてくれる要素だろうけど。あれがいいや。切り。B で振るだけでいい。スティックを何も倒さず B ボタンね。ZL を押しながらの B で縦切り。はいはい。あれを見せて。刺し、いや。月だろ。く なんやろね、このちっちゃい子のキャラ、なんか なんかあれやね、なんか憎めないね、あのちっちゃい子。注目してスティックを前に倒して B。こんな感じか。多分結構多用するだろうね、俺戦闘で。あれも見たい。回転切り。ああ、はいはい。しばらく B を押して離す。はいはい。こんな感じか。こんなお子ちゃまの相手させてごめんね。あ、ちょっとたま。ジャンプ切り見せてよ。さっきやったね。バーンって飛ぶやつ。ZL を押しながら A のあれか。はいはい。これね。おお。まあ、こんなもんいいよ。ありがとね。なんか、おいら分かったような、分からなかったような。だけど、これで猿がいつ出てきても。あ、え、あ、カゴ盗んだ猿。多分カゴ盗んだの猿だろ。行くべき？まあ行くべきだろうな。お、走りながら剣を振ることもできる。なるほど、こういうことできるんだ。今までの作品だったら普通にスティックを奥に倒しながら B を押すと、普通に月が出ると思ったんだけど、走りながら剣を振ることもできるんだ。そして、あ、草枯れるんだ、一応。スティックを回転しながら B ボタンで、まあ一応回転切りは出す。はいはい。大丈夫じゃなさそうだな。ちっちゃい子が森の中で迷子になるような地形か。まあいいや。どうした？ちょい。はいはい。2人についていけないわ。あれ、あそこ置いてる。先に行った。ケント、あとは頼む。 なんか憎めないな、あの子。この橋渡ってもいいの？もう落ちたら一巻の終わりやな、これ。
フィローネの森、こっから多分戦闘があるんだろうな。回転蹴りがスムーズに出すね。回転蹴りがスムーズに出せないな。こうダッシュ蹴りでなんとかできるか。あー戦闘が始まりそうだねこれ。え、これエポナ必要じゃねえかよ。草笛で、あ、ここに草笛あるわ。呼ぶか。おっしゃー、駆けつけてくれた。こういうのもあるんだね。なんか楽器とかあるかな、今作も。時のオカリナとかな、そういう感じの。あれ、あ、この洞窟の中行ったのか。おいおい勘弁してくれよ。タンマ、なんか怖いんだけど。森の神殿参道、この先お先真っ暗。まずこっち行くか。やべえ、なんか怖くなってきた。喋りたい喋りたい、あのおじさんに喋りたい。もう降りるか、めんどくせえ。馬の操作になれね。とあるの人だ。チース兄さん、暇だからって明かりも立つで森に来て危ないな。昼間でも暗いところが結構あるんですよ。カンテラだ。いや、ラッキー。使えば火を灯し、立ち回って A で消す。点灯中に使えば何かに火をつけられる。油は切れると火が消える。補給ってどうやってんの？油売ってんだ。はいはい。鍋に火をつけてみて。油もったいないじゃないですか。Y で操作できる。 Y 油ってどうやって補充できるんだ。買うんかな。はいはい、いいんだけど、なるだけ無駄遣いしたくねえな。すくうって何。あ、瓶で何かをすくえるんだ。飲む？まずは飲む。おばちゃんの飲みかけ飲んじゃったぜ。まずいスープっすか。飲んでみれば何が起こるか分からない。飲みたくねえな。飲んでみるよ一応。ライフ減ったし。飲まない方が良かったじゃねえかよ。くそ。ハートねえかな。ハートねえか。あ、開くんだ。随分と散らかってんな。登りやしねえか。上に行けそうだね。行けないか。行けないっぽいな。よいしょ。これも何かの油か。
これにも火つけられるんじゃない？本当だ。なるほど。ただ油無駄遣いしたくねえな。油高いだろうな。一応どれぐらいで売っている、どれぐらいで売ってるかちょっと見てみる。20ルピー。やめとくわ。今14か、少ねえな。なんかなるべく無駄遣いしてくねえな。あれどっから、ちょ待て、エポナさん、おい、まさかこっから行けないとか言うなよ。おお、よし、お、あれはそうなんじゃないか。やった、パチンコに使えるぜ。ちょっと待って、何かしら装備しとくか。釣り竿いるか。いや、いいや、これでいい。あ、あいつの木刀、冒険を見つけた。タロのものだ。この先にいるんだ。何かあったらカンテラで明かりをつける。例えばこういうところとかね。明るくしなくてもなんか見えるっぽいな。こういう草とかで買ってなんか油手に入ればいいんだけど、さすがに甘くないか。よし、慣れたもんだな。今までのゼルダシリーズ結構遊んでるからな。よし、食材を見つけたら灯していく感じで。投げる。ほい、操作いまいちなれ。あー、蜘蛛の巣だ。あー、言いたいことは分かった。多分だろうね。あいつは、敵か。敵だったか。これ当てられるんじゃない？これ壺か。壺に蜘蛛の巣が張ってるだけか。おい、多分これ燃やせるんだよね。そういうことか。明るい、こっちが吸い切るとか。まっ、勘弁してくれ。注目するボタンを間違えちまった。よし、あー、勘弁してください、勘弁してください。よし、剣欲しいな。宝箱だ。やった、一応灯しとこう。回転切りスムーズに出せないな。やった、ハートだ。やったやった、あのクソまずいスープを飲んだ時のあれがなんとか回復できた。まだ続くの、もしかして。
わあ、魔物いっぱい。うわ、猿おる、猿おる、特に猿おる。あ、来てくれた。表示合わせるの下手くそやな。近づいて殴るか。背中から指定しますと。よし、倒した。外した。近づいて殴った方が手っ取り早いっぽい気がする。どっかいるな。気のせいか。たまにさ、BGM が不気味になるのやめてくんねえか。あ、いたし。たまにさ、BGM が不気味になるのやめてくんない？話してる。なんか先制攻撃やってみるか。ぽい。あ、了解です。おい、ちょっと。ジャンプ切りの方が確か攻撃力高いんだっけ。鍵はかかってるよ。先に進めない。鍵を見つけないといけない。近くにいるな、あいつ。こいつは全員、こいつは全員倒すか。ジャンプ切り外したん。誰かいる。はい、よし。こいつも敵だったか。パチンコ一発で倒すんじゃん。よいしょ。マップ見えないんだな。こっちか。ジャンプ切り。よし、倒した。よし、あと何もないかったよな。上になんかありそうだよ。そもそも上に、ね、登る手段がないんだよ。あれ、俺いつの間にかダメージ受けてるし。あ、今受けた。痛い。ジャンプ切りも万能じゃねえな。出すときは敵との間合いを考えないといけないな。コウモリいるし。パチンコあれば遠くからでも攻撃できていいね。まだいいし。よいしょ、オッケー。またカンテラ灯すんやろな。でっかい宝箱。
鍵か。あの門開けるようになったっぽいね。やった、ハートのかけらゲットン。ここダンジョン扱いか。まあまだダンジョン扱いではないだろうけど。マジかよ、敵もなんかどっから来るか分かんねえな。回転切りがスムーズに出すね。マジで、しゃあね、しゃ、敵来すぎじゃね。燃やせない。うわっ、まずくない。ああ、ダメージやな、ダメージそのものはなかったっぽいな。これ登れるんちゃう？登れないじゃん。頑張れば登れるんちゃう？ここ。登れないか。いいや。こういうところとかなんか登れそうな感じがするんだけどな。こういうところとかさ。無理かな、諦めるか。よし、こっち、どっち向いとんねん。よし、うん、慣れないな。カンテラ大丈夫かな。今のうちにでも買いに行った方がいいんちゃう。まあでも大丈夫か。そこまで見えなくなるほど暗くなるわけじゃないし。お邪魔しまーす。回転切れをすかした。このツタは登れるわけじゃないんだ。ジャンプ切りをすかすっていうね。ヒューヒュー、兄貴かっこいい。ついでになんか買ってちょう。え？え、無人販売ここ。薬屋？これ金払わずに行ったらどうなるんだろうな。これなんかどっちか買うんか。赤い薬、ヤッキヤッキ。逆の方見、これいくら。この箱によろしくっす。ええ、お金とか自由なん。赤い薬1個10ルピーぐらいだよな。文句言うな。次はちゃんと払ってね。払ったよ。こういう無人販売ってなんか金払わずに取って持って帰る人がいそうで怖いよね。てか最近無人販売するようなところってないような気がするんだけど、あんまり 見かけないような気がするんだけど、ちらほら田舎の方じゃね、こういうのが結構いっぱいあるんだけど、最近は無人販売所があってもなんか品物がなかったりするんだよね。よし、宝箱や。あー、この先行くんか。勘弁してくれ。びっくりしちまったじゃないか。別に持って投げなくてもあの種殴っときゃ手に入ったな。
よし。緑の薬な、緑色って緑色の薬なのか、ちょっと試してみたくなるな。試してみる。油だったらいいな。あ、やった、カンテラの油だ、ラッキー。オッケー、払っ、まあまあとりあえず払っとこう。20ルピーだったね、確か。ほい、マイダリー、20ルピー払えばいいんだ。サンキュー、また来てね。よかったよかった、金払わずにそのまま行くっていうのもありだけど、それ人としてどうなのって思うよね。あ、え、なんで猿も捕まってんだ、なんで猿も捕まってんすか。ちそでこえ、はい、殴りいきます。よいしょ、まずい。よいしょ、オッケー。ボスとか来る、ボスゴブリンとか来る、来ないか。殴ればいいのかな。あれ、殴って壊すんだ。ほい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 、よし、壊した。ふう、なんとかなったか。ちょっと疲れてないっすか。ケントが来てくれなかったらあの猿と一緒に食べられちゃったかも。あいつ結構いいやつなんだ。俺らのことかばってくれようとして一緒に捕まっちゃったんだよ。父ちゃんには黙っててくれ。森の奥危ないから絶対入るなっていつも言われてんだ。言っちゃおうかな、どうしよっかな。ん？あ、父ちゃん来た。息子から森の奥に行った太郎が戻ってこないと聞いて飛んできたんだが、お前が連れく一部始終見ちゃったな。この森はちょっとおかしくないか。悪いことでも起きなければいいが。それはそうと、ケント、いよいよ明日ハイラル城に向けて出発だな。俺はこの話をお前に譲ってよかったと思っている。頑張って行ってこいよ。運が良ければゼルダ姫には会えるかもな。会いたいね。今作のゼルダ姫、髪の毛が茶髪なんだよね。お、おーい、ケント。セーブかな。あ、違った。そろそろ出かける時間だよな。どうぜ。え、もしかしてまたやんの。まあ、最後に一仕事して終わるか。しかも時間ありか。まとめていった方がいいんだけど、エポナの操作そこまでうまいわ、そこまで慣れてるわけじゃねえんだよな。いけいけ。煽る意味があんのかな。時間かかりそうやな、これまた。ちょい、一匹。よし、いけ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 よ、お前よ。そっち行くんじゃねえ。おい、いけ。よし、行った。残りあの塊がひどいな。
った。煽ればヤギのスピードが上がるから早く連れヤギ小屋の中に連れて行けるっていう感じか。そこまで俺安定しねえんだよな。エポナの操作。くっ。ひでえもんだぜ。馬の操作ひでえもんだな。自分で言うのもなんだけど。どういくか。行け行け、お前も行け。しまった、奥の方から先行けよかったな。はいよ、行け。あんまり煽りすぎると怒って襲いかかってくるから加減考えないとな。いけ、なんそっち行くんじゃねえ。うまくいかん。うまくいかねえ。こんなんうまくいくか。こんなんうまくいくわけねえだろ。3分もかかっちゃってるし。いけいけいけ。あとちょいか。あのおっちゃんも小屋、あのおっちゃんも小屋の中にいないといけないの？そういうわけではなかった。難しすぎるわ。いつもより11秒も遅いのか。早くやる？いやもう無理だ。ゲームクリア後にやるか。うまくできる気がしない。戻ってきてから。ちょうど献上品の遊具にできたし、そろそろハイラル城に行く準備をしてくれ。ハイラル王家に頼まれた献上品。このトワルのものが遅れたとあってはシャレにならんでな。あれ？怪我をしてる。幼なじみ設定これ。イリア、そんなにカッカせんでも。お父さん。またそんな甘いこと言って。村長なんだからもっとしっかりしてよ。尻に敷かれてますな。森の泉に連れて行ってあげる。すんげえ。これエリア。エポナがいなければ大切な献上品を運べんじゃないか。困ったの。なんか本作のリンクってなんか表情豊かでなんか人間味があって面白いね。多分あの泉の中に行くんだろうね。ゲームちょっと小さいかな。
もあんまり大きすぎるとなんか録画が止まっちゃったらちょっと嫌だな。ちょっと待って、よいしょ、はい、ごめんなさい、ちょっとイヤホンがぶっ壊れました。はいはい、あいつらがまたお前ら行くんか。はいはい、猿捕まえたっけ。本当は猿に捕まってたりして。あ、コリン、お前が自分の父ちゃんなんか呼ぶから全部親にバレちゃったじゃねえか。どうせリアのとこに行くつもりなんだろう。絶対通してやんねえからな。やだ。昨日だってその僕とおさえ待ってたらおいら一人で十分だったさ。だからいいだろう。ダメだ。貸さないといけない感じ。めんどくせえ。うん、ベスに似合うものはない。人の名前覚えられるかな。もうなんかこの木刀貸さないといけないんだろうな。なんて卑怯な手口だ。確かに、ああ貸さないと先に進めないんだろうな。おお、やったぜ。これさえやればやってやるぜ。猿退治。あ、検討。あいつらいつも邪魔だばっかりするんだ。あんなの振り回して何が楽しいんだろう。僕は嫌いだよ、怖いし。俺みたいになりたい。馬の乗り方とか教えてくれる。ああ今度な。楽しそうやな。よし、じゃあ泉のとこ行くか。しばらく貸してやるとして。効果音なかったっけ。あまりにも静かすぎるんだけど。あれ、エポナを連れ戻しに来たならダメよ。少し反省しなさいって。おいおい、イリア姉ちゃん昨日のこと知らないんだよ。お前、エポナがいなかったら俺城に献上品運べねえんだけど。僕に任せてよ。さっき俺が見つけた穴か。ちょっとリンクさんの表情怒ってない。そうでもないか。ここな。入りやーす。こっちか。こんにちは。そんなことがあったの。だけどね、コリン。こんにちは。エポナ、ひどい目にあったのに。それでもご主人様の方がいいのね。もう大丈夫なの？怪我も大したことなさそうだし、一緒に連れて行けるわよ。おお、優しいお子、優しい女の子やね。これだけは約束してくれる？旅先で何があっても決して無理だけはしないで。無事に帰ってきてね。すげえ人間味あるんだけど、リンクさん。
うえぇ、何？え？ちょっと待って、なんて急展開だ。ちょっと待って、なんて急展開や。なになになに、なんすか、なんすか。え、ちょっとなんか女の子連れ去られたんだけど。何？なんだ？なんか取り込まれた感じになってんですけど。大丈夫なんですか？左手のこれは何だ？トライフォースの力か分からんけど、さっきからすげえ気になってたな、あの左手の甲のあのトライフォースの紋章。なんだ？ういー、狼になった。え？トライフォースの力で？トライフォースの力で狼になったん？よう分からん。はい。あ、まばらにセーブしとこう。